はい、皆様どうも、マフロです。はい、今日はアラルレに来ております。どこでしょう。おお、古代ですね。行きましょう。賢者で来ております。もう、90目前なのでこれで上がる予定でございます。多分やらか、メインランクではないな。おお、やばい。バリアかぶるな。まあ、しゃあないか。ヒラやらない人にもヒラ視点がどういう風になってるかあまり見る機会がないんじゃないでしょうか。多分必死ですよ結構。まあここぐらいだったらまだ余裕あるけどね。危ない。あ、何？なんで殺されたん？なんか急にヒットポイントがゼロになった。回復で目をつけられたか。
やっぱりちょっと舐めてるところがあるんですよね、きっと。アライアンスレイドにしては楽なところだと思うんで、油断がこういう事故を招きますね。いかんいかん。多分、まあ他の方もそんな感じだと思うんですよね。まあ初見の人は別ですけど、初見とか慣れてない人、もう何回も回ってる人は結構油断してんじゃないですかね。初見さんとか、まあ初めての方は分からないかもしれないけど、ここ絶対4人乗ってないとダメっていう感じです。この黄色く光ってるところがあの向こうの黄色、今見えてるところですね。対応してて、ここに4人以上乗ってないとあそこが無敵になるという。あ、向こう終わりましたね。なので必ず乗ってください、4人。4人乗らないと多分叫ばれますよ、シャウトで。エアラ乗ってくださいみたいなここ4人誰か戻ってきてみたいな。ここはね、この線ついた人でしかこのタナトス攻撃できません。線つかなかった人は周りの雑魚殲滅に集中しましょう。俺もそれぐらいしか分かんない。このマジックポットとかがどうなってるのかははっきり知らないでやるただからあのマジックポットがなんか役割果たしてます、きっと。ここ罠だよな、ちょっとジャンプしないと越えれない。見えにくいし、ブロックが。まあここはそこそこ範囲が痛いぐらいか。タンクやってないけど、これ多分離さないとダメですよね。タンクの傘は引っ張るようにしましょう。
さあ今のとこ順調、まあ、俺は 2回目で死んだけど順調と言えるのか。何気にこいつ最近壊滅多いんですよ。何気にこの岩落ちてくる、今緑のあれになってるところに岩が落ちてくるんですけど、近すぎるんですよね最近この置くところが。多分まあここは大丈夫だと思うけど、近すぎて結局このメテオを食らって死んでしまうっていうのが結構あるんですよ。あの緑のマークついた人ちょっと気持ち離れるようにしましょう。近すぎると隠れてても当たります。一番事故が多いのはここでしょうね。ここ A やら真ん中 B やら一番向こう C やら、今みんな集まっているところ各自覚えておきましょう。途中にエンシェントフレアっていうのを連射するんですけど、それが始まったら一斉にあそこに、今さっき言ったところに逃げないと死にます。こいつが真ん中に移動した時に唱え始めるんで。 あとこれですね、この雑魚捕まった人は動けなくなるので早めに処理してあげましょう。他の人で捕まった人は何もできません。今真ん中行きましたね。したらここ必ずここに決まった場所に逃げましょう。じゃないと死にます。で死ぬだけならまだしもね、規定人数が多分この乗ってないとね全滅します。すべてのアラがそこもあるので、自分だけ死んで済むっていう問題じゃないっていうことを覚えておきましょう。痛い今捕まってて動けなかった。で早いと2回目来る前に終わる、今みたいに終わると思うけど、これ終わりますね。2回目来る場合もあるんで気をつけましょう。それでは今回はここで終わっておきます。ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。ではさようなら。